浩庵キャンプ場に来たんですけど、いいですか？ありがとうございます。ゆっくり楽しみましょう。よろしくです。はい、お疲れ様。運転ありがとう。ありがとう。非日常差がねえじゃねえって自分でどう沸騰するのが待ちきれなかっただけ。よいしょ、いっちゃう？やって。ほっとするでしょ。高い。一応これわさび。わさびをつけのニンニク醤油。でも一応ニンニク醤油で味付いてると思うけど、ちょっと薄いかもしれない。
さすがに。よくさ、高速サービスエリアとかそういうの教えるところに置いてるやつ。出してない。それは出してない。出してない。いいね。うん。見えないね。どうやったって見えない。あとあっちだね。こっから下はもう完全な坂道だもんね。あOh yeah!